定時でございます。ですね、今ちょっと河川敷に来ています。はい。ちょっとね、ニューアイテムを試しにやってきまして、焚き火でもしようかなと思ってたんですけども、めちゃくちゃ風が強いですね。はい。なので非常に体感温度が寒いっす。ということでどうなるか分かりませんが、やってみようかなと思います。寒い。動いてますよ。もう風が強すぎてダメです。風があまりにも強くて全然着火しなくてですね。倒れる。
なら。はい、皆さん、こんにちは。松井でございます。今ですね、ちょっと、こいつですね。ちょっと出しますね。これです。エンバーリット風なやつですね。なんていうんですかね。なんだかよくわかんない。これ、まあ、私Amazon のポイントがだいぶ溜まってたんで、追金100何十円ぐらいで入手しましてですね。これで、まあね、焚き火でもやってね、こんな、ホットサンドも、なんか、激安だったんで、これも1000いくらだったんで、買ったんで、ね、ちょっと、なんか、材料を、あれして、いつもの河原行ったんですけども、あまりにも風が強くてですね、何もできませんでした。で、火も、まあ、結果、満足に起こせなくて、最終的にはね、白樺の樹皮に、なんだ、ガスライターで火つけて、一応、これで火は焚いたには焚いたんですけども、全然ダメで、もう、あまりにも風が強くて、すごい強風でどうにもならなくて、ただ、ちょこっとだけ火焚いて帰ってきました。はい、今日学んだことは、強風の中では、ファイヤースチールで火すら起こせないっていうね、何もできないっていう、そんなことを学びました。松市でした。またお願いします。さよなら。時計を止めて